はい、皆さんこんにちは。テリオンのゲームのお部屋へようこそいらっしゃいませ。ということで本日はですね、これで誰でも美少女ボイスに高品質声変換ソフトセイレンボイス絆あかり発売ということで見ていきましょう。高品質声変換試練ボイスシリーズの新作品セイレンボイス絆あかりを販売開始いたしましたということで、ドワンゴ JB ストアさんとですね、 AI ボイスオフィシャルショップの両販売サイトにて販売しているそうです。はい、こちらがですね、ドワンゴメディアビレッジさんが高品質声変換のセイレンボイスシリーズの新製品のセイレンボイス絆あかりさんを発売したそうです。さっきセイレンって読んでたかな、試練って読んだかな、セイレンボイスだそうですね。セイレンボイスとはドワンゴの機械学習技術の開発研究部門ドワンゴメディアビレッジが独自開発した声変換技術だそうです。本製品は2022年4月に発売されたセイレンボイスゆずきゆかりさんとセイレンボイスのことのはあかりあおいに続く、ことのはあかねとあおいかなに続くシリーズ第3弾になるそうです。ことのはさんのシリーズ結構好きで、それで作ってる動画とか結構見てたりしたんで、これに声変えられるってなかなかいいですね。セイレンボイスとボーカロメイケッツ、ボカロマーケッツかなのキャラクター絆あかりを組み合わせた本製品では、マイクで音声を録音し、音声認識されたテキストを必要に応じて修正すれば絆あかりの自然な声に変換が可能だそうです。でね、これ公式サイトがあってサンプルボイス視聴したんだけど、男の人の声でもね、女の人の声になってたからすげえなって思いました。さあ、音声認識 Windows 標準機能連携によるセリフの自動テキスト化、これすごいよね。テキストと音声の書き出し機能のような動画制作に必要となる機能も実装していると。で、動作環境や体験版ダウンロードなどは公式サイトをご覧くださいということで、こちらをね見ていきましょうか。はい、ということで公式サイトをご覧くださいということで、動作環境を見たらね、 OS は Windows の10もしくは11、ストレージが 10GB いるそうで、そしてグラフィックボードもね必要だそうで、コンピュートケイパビリティ5以上の NVIDIA 製の GPU、 メモリが 2GB 以上、 GTX1060、 GTX1650 などが必要なそうです。割とねマシンスペックを使うっぽいかな、イメージ的には。なのでなかなかしょぼいパソコンでは実装できないかもしれないなと思いました。で、ドワンゴ JB ストアおよび AI ボイスオフィシャルショップにて発売、価格は 19,800円だそうです。はい、これを機にですね、VTuber としてデビューすることも可能かと思いますので、そういったところでもですね使ってみてはいかがでしょうか。まあ私もね使えるなら使ってみたいんですけどね。あと映画ワンピースフィルムレッドユニクロ T シャツ4種が7月11日より発売するそうです。麦わらの一味やシャンクス率いる赤髪海賊団が集合したイラストは必見だということで、またユニクロさんがねコラボされてるらしくて、まあユニクロさんのコラボって結構多いんだけどね、今回がですね、グラフィック T シャツブランド UT と映画ワンピースフィルムレッドのコラボ T シャツ4種を2022年の7月11日よりユニクロ店舗オンラインストアにて発売するそうです。主人公ルフィをはじめ麦わらの一味や劇中で活躍するシャンクスが船長を務める赤髪海賊団が集合したイラストがデザインされているそうです。シャンクスが幼い頃のルフィに麦わら帽子を託す名シーンが描かれたものも登場するそうです。で、ここでしか手に入らないワンピースファン必見のコラボ T シャツとなっているそうですので、T シャツをですね、お求めされてて、かつワンピースが好きな方は購入されてみてもいかがでしょうか。はい、ということで本日の小ネタをお伝えいたしました。チャンネル登録、高評価、コメントもよろしくお願いいたします。ではまたね、バイバーイ。